おはようございます。今日またちょっと渓流の方に来てます。結構山の方です。結構奥の方ですね。前日までね、雨とかがすごい多くて、なかなかね、難しい状態だったんですけども、今日はね、ちょっと渓流の方に来てます。こんな川です。これもちょっと上流の方です。下流の方がね、増水でちょっとね、入れない状態。私一人なんで、あまり無理なね、釣りをしても仕方ないんで、こちらの方、一人で、行くためにはやっぱり上流にちょっと入って、ワンポイント、やるぐらいかな。そんな感じの釣りになると思います。なかなかね、難しいよね。増水ね、雨降っちゃうとね、もう、人間はかないませんからね、それは仕方ないんですけども、ちょっとね、危険があるので、下流の方からちょっと入ってくるのはできなくて、ワンポイント、ちょっと釣りをやりながら、遊んで帰りたいかなと思ってます。場所的にはね、こんな感じです。ちょっと下の方に今、降りまして、そこからね、釣り上がって、200メーター、300メーターぐらいしかないかもしれませんけども、そんな釣りちょっと今日はやって、みようかなと思ってます。岩中ヤマメ、何匹かぐらいは出るとは思うんですけども、ちょっと遊びながら、楽しんで帰ろうかなと思ってます。今日はこんな渓流です。こんな感じです。さあ、気をつけて降りてきますか。滑るからね。あそこのポイントもいいよね。ここら辺もいいと思うんだけど、ちょっとここら辺だけ流してみっか。最初ね。行ったらアウトだからね、ここね。やっぱ深いね。いつもより。いないと思うけど、とりあえず流しといて、流しておいてのみたいな。大丈夫だね。じゃあちょっと渡って降りれっかな、これ。流れ速いから深いし、行けるかな、ここ。早いよね。早いね。結構早い。行けるかな。行きたいんだけどね。ちょっと行ってみようか。そこら辺が早そうだな。ゆっくり気をつけて。ここら辺が早そうだね。早いね。ゆっくりね、慌てず渡ればなんとか渡れるでしょう。あそこやりたいんだけどね、行ける道がないな。無理かな、ここ。
あまりに速くて飛び出ちゃうね、ルアーが。魚いたね。うわー、ルアーの後ろいたね。今ルアーの後ろいましたね。かかるかも。ルアーの後ろにいたね今ね。キラッとしたね。キラーっとしましたよ。今いたね。かかるかもしんないな、そろそろ。いやー、違うか、ダメか。なんとしても上流でちょっと一匹釣んないとな。場所がないからね。あとね、魚は見えてないな。見ないか。一に上。いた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 。小さいな。15センチぐらいかな。いましたね、下の方に。15センチぐらい。持ってないね。いないね。じゃあ上行きますか。今触ったかな。ひょっとしてイワナだね。今のイワナだね。いたね。追っかけてきたね、足元まで。うわー、なんか触ったような感じがするな、針に。いるんだな、やっぱりな、下の方には。いたね。イワナだね。なんだ、いるんじゃん、ちゃんと。あっちかな。
れっぱなしだな。だね。あるね。さてさてさて、さてさて、ここだね。まずはやっぱり水量あるわ。相当水量あるね。まあ一発目キャストしてみます。ないね。いるよね。やっぱあそこだよね。いないの？嘘でしょ。少し上がってみっか。じゃあ行けるとこまで。早いよな。早すぎだ。無理だな。ちょっと残念しよう。無理だな、これだと。無理。早すぎ。どうするかな。どこに行っても同じだろうな、多分な。上から狙えばいいな。これが早いよな。もう1球ポイントだな。流れが早い。はい、ヒット。やべ。おっきい。でかい。やりました。でかいよ。でかいっすよ。
ダメか。ここまで来てんのにな。そしたらあっちもな水量多いべからな。